自体が邪魔になるかな思ったけど、案外邪魔じゃないね。うん。この前じゃん、こっちのどちらかと右寄りで全然大丈夫も結構大きな荷物持ってるね。うわ一番すごい。うわー、これ一番好きなやつよ。左側ね。はい。
ヘリコプターも飛んでる。